自然大好きフリーアナウンサーの森海凛です。私は今世界自然遺産小笠原諸島母島に来ています。母島は東京竹芝桟橋から船で27時間かかる日本一遠い島です。今回はご飯を中心に母島の宿紹介をしていきたいと思います。母島で現在営業中の宿は実質11個しかありません。そのうちの3つの宿に泊まってきました。ルシエル、ペンションドルフィン、民宿目黒、個性のある宿が多かったです。同じオーナーが経営していると思われる系列の宿もあり、合計6つの宿の雰囲気を知ることができました。動画の最後に3つの宿の正直レビューとレンタカー情報もお届けします。人生で一度行けるか行けないかの母島を満喫するために、自分に合った宿を探して旅の満足度を上げることが母島攻略のポイントです。まず1つ目に泊まった宿がこちら。ライムグリーンとホワイトがとっても爽やか、船のような丸い窓が3つ並んだリゾート感漂う宿、ルシエルです。ルシエルは港から徒歩5分、商店からほど近いところにあります。宿の中もこだわりを持ってセレクトされた家具や小物で統一されています。1階がカフェ兼お土産屋さん兼食堂になっていて、奥にはキッチン、宿の方のお部屋があります。吹き抜けの階段を上がると宿泊するお部屋が3部屋並んでいます。島に到着してから荷物を置かせてもらった後、観光をして夜の6時、早速夕食です。それでは宿のルシエルに戻ってきました。18時から夕食です。待ちに待った夕食です。じゃーん、こんなに美味しそうな夕食です。美味しそう。バラハタです。お味噌汁とちょっと飲んじゃおう。ご飯そして美味しそうな煮物で、つくねと鶏の甘辛、ちょっとお正月っぽい感じ、昆布とあとお豆腐の白和えとか、あとおしんこ、おしんこなんか巻いてあるのがなんか珍しい、とレンコンとバラハタのなんか中華系、韓国系、韓国系です。バラハタです、メインです。そしてグレープフルーツです。とても美味しそうです。それではいただきます。うん、うん、何から食べようか迷っちゃいます。品数が多い。レンコンいただきます。うん、おいしい。家庭の味っていう感じがします。白あえもいただきます。うん、おいしい。白あえ大好きなんですよね。煮物いただきます。しいたけ、うん、おいしい。レンコンと鶏肉いただきます。うん、おいしいです。麺いただきます。バラハタ、中華風のバラハタです。うん、おいしい。ピリ辛な感じでとってもおいしいです。バラハタはすごい赤い魚みたいです。
とっても美味しいです。このルシエは港から近くて、私は朝と夕食をつけました。チェックインは10時から、チェックアウトは10時ま で、お店のスタッフの方、宿のスタッフの方、この美味しい料理を作って18時頃待っててくれています。私は今日は南崎に行ってきたので、その帰りにこのご馳走が待ってくれていました。もう用意されて準備されてました。とても美味しいです。皆さんおはようございます。ティーカップがキラキラしてます。身に染みます。美味しい。温かさはぬるま湯っていう感じです。ポテトサラダ、ごぼうが入ってて甘めのホットサラダです。ソーセージ、いただきます。醤油をつけました。おいしい。パンは分厚いです。マーガリンをつけて、ブルーベリージャムをつけていただきます。じゃあ引き続き食べます。今お話を伺ったんですが、こちらはローゼルというハイビスカスティーの元になる花の実のジャムみたいです。珍しい。多分手作りです。こちらはスターフルーツのジャムです。とっても珍しい。2つ目の宿はこちら。白いこの建物がペンションドルフィンです。中に入ると広めの玄関と2階の客室につながる階段のある共同スペースが出迎えてくれます。電子レンジとコーヒーなどの飲み物のセットも、そして漫画や本も置いてあって、のんびりと時間を過ごせます。人通りも少ないので、グループでここに集まっていろいろなことができそうですね。一つ前の動画でご紹介しましたが、母島の戦争に関する本も置いてあり、勉強させてもらいました。客室は6畳ほどの布団を敷くタイプ、窓もあって広々としています。ルシエルと違って電子ケトルや水回りの設備はありません。大きな冷蔵庫と鏡がありました。こちらはご飯をいただく民宿付きペンションドルフィンの隣にあります。今日は私の母島旅行2日目です。ペンションドルフィンに来ています。そして今は夕食の時間です。ペンションドルフィンでは夕食朝食は民宿付きで食べることになります。時間は夜の18時です。はい、こちらじゃらーん、いろいろな美味しいご飯が待ってます。はい、こちらの白米はよそい放題です。お食事の前に横に脇にある炊飯器からよそいます。お味噌汁です。美味しそう。こちらは
都度嘘ってくれます。おかわりできるかは分かりません。はい、このお刺身、じゃーん、これはサワラのお刺身です。そしてこれは大根と豚肉、これはきゅうりとカニカマのサラダ、そしてこれが鶏の唐揚げです。美味しそう。これがお長鯛の煮付けです。そして今日私が釣ったクエ、さばいてお刺身にしました。じゃーん、こちらです。食べるのがとっても楽しみです。お茶もセルフサービスです。お部屋に持って帰ることはしないでくださいって書いてありました。ではいただきたいと思います。いただきます。はあ、お腹が空きました。とても美味しそうです。うん、赤だしかな、美味しそう。サワラいただきます。いきます。うん、美味しい。サワラ、すごい柔らかいです。これで美味しいです。多分母島近海できっとどの魚も取れているのではないかと思います。お長鯛の煮付けです。多分一回揚げてると思います。いただきます。柔らかいです。このレモンが小笠原レモンかわかんないですけど、レモンが効いてます。鶏の唐揚げです。なんか見た目は天ぷらみたいな感じです。天ぷらの衣と鶏の唐揚げって感じです。ご飯が進みます。豚肉と大根の、うん、おいしい。大根がとろける、そして柚子が効いてて優しい味です。では引き続き食べたいと思います。ちなみにこのお部屋は食堂のようになっていて厨房とつながってます。だいたい4人で座れるテーブルが5つぐらいあって、皆さんが時間になったら食事を取るお部屋になってます。おはようございます。朝食はこんな感じです。じゃーん、白米とお味噌汁としらすと韓国のり
んだっけ、なんとか大根とサラダとハムと卵でいいです。あと500円で前日に頼んでおけばおにぎりにして作ってくれるように作ってもらいました。3つ目の宿はこちら、村の少し奥にある民宿目黒です。平屋の昔懐かしい作りになっています。中に入ると奥にキッチンなどの水回りの共同スペースがあります。客室は4部屋、私が泊まったお部屋は3人分のベッドがありました。ドミトリーのような雰囲気ですが、相部屋になることはなく一組一部屋使えていました。部屋の中は必要最低限でエアコンとテレビと机があって他は共同です。自由に使えるキッチンと洗面所です。のれんの先にはお手洗い、そして洗濯機は硬貨を入れて動くタイプです。調味料は残っているものもありました。おじいちゃんおばあちゃん家に来たような感じがします。ここはお風呂、お風呂は年季が入っています。バストイレ別で浴槽ありです。脱衣所は広めです。お手洗いは男女共用で2つありました。これは小笠原トカゲかな、小さくて可愛かったです。洗面所にいました。台所で釣ってきた魚を調理しました。お刺身、煮付け、ソテー、焼き魚、残すことなく命をいただきました。美味しかったです。買ってきた文旦も切って食べました。皆さんおはようございます。アロハの角度は90度。どう、私は今民宿目黒に泊まっています。朝食はなく素泊まりで泊まりました。まあ、でもおかみさんが特別大サービスで朝食をご厚意で作ってくださいました。イエーイ、ありがとうございます。とっても嬉しいです。そしてとっても美味しそう。こちらご覧ください。見えますか、これお味噌汁です。油揚げとほうれん草とお餅が入ってます。そしてこちら、あったかい、熱い、これは煮物です。すごい筑前煮みたいな感じになってます。そしてこちら、じゃーん、見えますか、はい、お餅、ウインナー、これがなんとスターフルーツで、ミニトマトとレタスとブロッコリーと、そしてこれ文旦です。で、文旦はこの民宿目黒の向かいにできたので、まあ、おかみさんが作ってる文旦かもしれません。ではいただきたいと思います。いただきます。はあ、美味しそう。朝7時に届けてくれました。美味しい。民宿目黒は多分近くでお食事処目黒というお店があったので、おかみさんとおかみさんたちが多分そのお食事処もやってるから、こういうご飯出してくれるのかなってちょっと思ったりしてます。真相は分かりません。お餅が入ってる、結構大きなお餅が入ってます。うん、うんうん、おばあちゃん家に来た感覚です。たけのこ、じゃ
じゃらん。うん、おいしい。とっても具沢山です。豚肉も入ってました。すごい美味しい。キクラゲです。うん、ふん。ブロッコリーもちゃんと野菜もあります。野菜が多いです。嬉しい。うん、柔らかい。うん、おいしい。この宿はめちゃくちゃ安いのにサービスで朝食をつけてくれて本当に嬉しいです。ゲストハウスみたいな作りになってます。これはウインナーです。うん、ハーブが効いてるウインナーでした。結構ボリューミーです。スターフルーツこういう形で食べるのは人生初めてです。バン。美味しい。なんだろう、シャキシャキちょっとしてる感じで、なんかお菓子のグミみたいな味にちょっと似てるような、なんかなんだろう、なんだろう、なんかフレーバーでよくありそうな味思い出します。メロンみたいな味かな、ちょっと。美味しい。そしてブンタンは農協でも300円で売ってたこのブンタン、ちょっと食べてみます。みずみずしくって上品な甘さでとっても美味しいです。もうサイズがすごい大きいです。では引き続き食べたいと思います。なんと今おかみさんがコーヒーを持ってきてくれました。わざわざ第2弾みたいな感じでコーヒーだけ持ってきてくれました。多分隣の家に住んでらっしゃってこの宿舎に来てくれました。そしてびっくりしたんですけど、このスターフルーツなんとこのご自宅で採れたスターフルーツみたいです。皮がついてるのでスターフルーツポンポンポンってサクサクって切ってもうそのまま食べれるみたいな感じです。すごいなんかアメリカンな味がして、あとキウイのようなメロンのような味がすると感じました。美味しいです。サクサクシャキシャキしてる食感です。あとこのミニトマト、これが農協でも私買って食べたんですけど、本当にフルーツトマトみたいにとっても美味しいんです。本当に美味しいものだらけ。あとこの筑前煮に入ってるイカが本当に美味しい。すごい柔らかくってイカかと思えないぐらいの柔らかさです。で、昨日東港で釣りをしている時にイカを釣ってるご夫婦、おそらくご夫婦の方がいて、で私もイカを釣りたいなって思って見学させてもらってたんです。で、そしたらアオリイカが、こんぐらいのアオリイカがもうなんか幻想的なキラキラキラって光ってる感じでとっても透明で、はあ、美味しそうって思いました。で、
釣り方を聞いたら、本当に奥さんの方が超丁寧にとっても優しく教えてくれて、もう惜しげなく観光客の私にとっても優しかったです。まあ、結果は釣れなかったんですけど、多分なんかサイズが合ってなかったからちょっと難しかったっていう感じでした。けど水面の足元の水面にはイカがいるのが見えていました。エギの大きさがなんか 2.5 みたいな風に言ってたので、なんかそれより大きいのを使ってたから釣れないのもありました。なので皆さん、なんかこの時期、冬の時期にイカ釣ろうって思ってきたら、足元のイカは 2.5 のエギで釣れるみたいです。美味しいです。ちなみにアジはカスミアジっていうのが釣れました。長さは体長50センチくらい。昨日さばいて、お刺身にして食べました。お刺身はとっても柔らかくて、なんかとろける感じで美味しかったです。あとはソテーにもして食べました。美味しかったです。弾力がありました。一昨日取れたクエも昨日アラを煮て甘く煮て食べました。とっても美味しかったです。あとはそうだ、カマを塩焼きにして食べました。これもすごい美味しかったです。でも全部美味しいものだらけで、その自炊をしたくて私はこの民宿目黒に移動をしたわけです。快適に夜も眠れました。では食べたいと思います。おはようございます。アロハの角度は90度。どん、私は今2泊目の民宿目黒にいます。今日もおかみさんが特別にご厚意で朝食を作ってくださいました。しかもですね、今日私は朝早くから最終日、今日最終日なんですよ。今日12時発の母島丸に乗って父島に帰って、父島から東京の竹芝に帰る予定なんです。で、朝早くからシュノーケリングに行こうと思ってたんです。なのでおかみさんに朝食早くすることもできますかって聞いたら、もう心よく OK してくださいました。それでなんとですね、朝食6時に持ってきてくださったんです。それがこちら、じゃーん、とても美味しそうな今日はパンです。そしてコーンポタージュ、そしてコーヒー、ホットコーヒー、そしてこれです。これ確かアメかチョコですよね。チョコ、こんなお菓子まで、おやつまでで、ほんと朝早くに準備してくださって、もう大したことないよって言ってやってくれたんですけど、本当に優しいし、なんかお礼したいって思うくらい本当にいい、本当にいい人っていう感じです。で、まあ、今日シュノーケリング行きたかったんですけど、本当に残念なことに今もうザーザー雨なんですよ。もうしかも天気予報を見たら、もう雷注意報が出てるくらい、本当にショックです。なので、でもご飯早く出してくださいだし、自分も早く起きたので、まあ、この時間を有効活用すべく何か今日はやれることをやりたいなと思ってます。雨の日の母島編スタートです。ではいただきます。コーンポタージュからいただきます。美味しい。
あと気になってるのがこれ。今日も分担ありました。おかみさんが多分自分で庭で作ってる分担。あとこれレモンみたいなんですけど、なんだろうと思って食べてみます。甘い。酸っぱさゼロ、甘さ100って感じです。柔らかい、食べやすい、美味しい。なんだろうこれ、見た目はレモン。あとパンです。ウインナーとチーズとキャベツ、レタスだ。いただきます。おいしい。昨日は和食、お雑煮で、今日はパンです。これサービスなんですよ。別に朝食付きなわけじゃなくて、おかみさんが特別に作ってくれてるだけ。本当に感謝しかないです。しかも美味しい。これで一泊いくらだと思いますか？なんと朝食作ってくださって一泊5,500円。すごい。母島だと、母島だとじゃなくてもめっちゃ安いんですけど、母島だとこれってめっちゃ破格なんですよ。他の宿は1万円超えるぐらい、それぐらいする。だから半額ぐらいの値段で泊まれちゃうんですよね。次はこれを食べます。なんだろう、揚げ物とレモンとレタスのパンです。レモンが大きい分厚い、嬉しい。これはちゃんとレモンだ。酸っぱい。さっきのはレモンみたいだけど甘かった。これは魚？なんか何かの魚の揚げ物です。なんだろう、サワラ？本当にサワラだったら、昨日おかみさんの息子さんのお食事亭目黒に行ったんです。でそこでチキンカツカレー食べたんですけど、サワラ揚げの、サワラの揚げ物のカレーもあって、それ頼めばよかったってめっちゃ思ってたので、めっちゃ嬉しいです。食べて美味しい。身に弾力があってすごく美味しいです。コーヒーもあったかい。この揚げ物ついてたので食べてみます。これも多分サワラな、サワラかお魚です。ピンクグレープフルーツみたいな文旦。なんか不思議とすごい食べやすいんですけど、多分ここ包丁でカットしてあるんですよね。すごい食べやすいと切られて、めちゃ美味しい。美味しい。
甘い、上品な甘さです。なんか、ね、このお民宿目黒が私は大好きなんですけど、なんか程よい期待が出そうだった。民宿目黒はおかみさんたちが住んでいるお家が別のお家、建物なんですよ、隣多分で、宿泊者がいる建物は隣の宿泊者の建物で分かれてるんですよ。なのであんまり、なんだろう、プライベートがちゃんと、プライベートというかちゃんと分かれてる、なのでまあ自由にできるんですよね、宿泊者も。でもめちゃくちゃおかみさんは優しくって、なんかいろいろ、なんか分からないこととか聞きに行ったらお話しちゃんとどうしたのっていう感じでしてくれるし、もうほんとまるでおばあちゃんみたいな感じです。で、朝ごはんも作ってくれてしまうし、でお部屋もだいたい多分空いてたら一部屋に3人定員で2段ベッドと1段ベッドがあるんですけど、それを一組で使えるみたいな感じです。一人一部屋みたいなことが可能っていう、いいですよね。ですごい部屋も広くて、トイレとお風呂は共同ですけど十分自由にできる。で、台所も使えるから、なんだろう、釣りとかする人はで自分でさばきたいとか、自炊でもいいやって思ってる人はそれで十分って感じです。好きにできる宿って、まあ今まで行った中だと一番。では次、これ昨日釣った金時鯛です。金時鯛のお刺身を食べます。はい、醤油と生姜でいただきます。うん、おいしい。なんかコリコリしてて新鮮すぎて味がそんなになかったんですけど、今日は味が出てきました。でちょっと柔らかくなって美味しいです。もうシュノーケリング行かなくなったからゆっくり食べれる。おかみさんがめっちゃ優しい、もうそれに尽きる本当に。そういえば昨日食べたスターフルーツの全体像みたいですか。こちら、これがスターフルーツって言います。皆さん知ってましたか。これ皮ごと食べれちゃう。ということで、今私は小笠原丸に乗っています。ここはその廊下です。まあ、ここで何をするのかというと、私は母島で3つの宿に宿泊しました。1つ目がルシエルです。2つ目が民宿ドルフィン、まあ、民宿月。3つ目が民宿目黒です。で、3個の宿に泊まったということがあるので、3つの宿どんな感じだったかっていうのを、まあ、比較レビューしたいと思います。それではお待たせしました、森ゆみりんによる正直なレビューコーナーです。情報が少ない母島で自分に合う宿を見つけていただきたく、参考になったらと思っています。あくまで個人の感想ですし、時期によっても違うことがあると思いますのでご了承ください。評価項目は某ホテルレビューサイトを参考にして1から5で評価しています。1は不満、2はやや不満、3は普通、4は満足、5は大変満足です。それではまずはルシエルからいきましょう。お部屋の評価は星4つ、お料理朝食は星2つ、お料理夕食は
星 3.5、 お風呂は星3つ、接客サービスは星2つ、清潔感は星3つ、総合評価は 2.7 です。はい、まずお部屋はですね、水回りが客室についているのが良かったです。そして清潔感もあってとても綺麗でしたね。はい、そしてお料理については彩り豊かで美味しいご飯、そしてこだわりのある食器でしたが、朝食の食パンがカビていたり、お料理が冷めていたからですね。カビていた食パンについては、こんな美味しそうな手の込んだ料理でカビなんて生えているわけないと信じたくなかったのですが、念のためその部分だけティッシュにくるんで食べませんでした。私の見間違いかもしれないなぁと思っていたんです。でも母島の商店に行ったら賞味期限切れの商品が安く売られてたんです。賞味期限切れのものって売っていいんだと驚いたのですが、やっぱり週1回の小笠原丸から乗り換えて母島丸で運ばれてやっと並ぶので、母島の食料事情は大変なんだなぁと思ったんです。そこで私は賞味期限切れのロールパンをお昼ご飯に買いました。お店から出てパンを見たら、そこでなんとカビてたんですね。そして食べる時に開けたら、あ、これはさすがに食べられないなと思うくらいのカビが生えていたんです。その時にルシエルで見たカビは本当にカビだったんだろうなと確信が持てたわけです。帰宅後も映像を見て、ちゃんとカビだと分かりました。母島は食べ物が簡単に手に入るわけではないので、少しぐらいのカビなら食べる文化があるのかもしれないですし、この時だけたまたま生えているのに気づかなかったのかもしれないのですが、それなりにお金も払っているお店で提供されるのはアウトかなと感じました。次、お風呂はお風呂とトイレが分かれていて客室にありました。浴槽のないシャワーだけのシャワールームです。そして次、接客とサービス。接客サービスは良かったんですが、カビていたり料理が冷めていたり、残念だなぁと思うことが多かったですね。あとは食堂にこだわりを感じる気分の上がる空間だったんですが、お客さんが食べた後にスタッフの方が同じ場所でご飯を食べたり、ご主人がテレビを見て過ごされていたので、ご飯が食べた後にそのまま長く時間を過ごしたり、そこで作業できる雰囲気はなく、友達の実家に泊まらせてもらっている時のような感じで気を使いましたね。そして次、清潔感。清潔感はありましたが、カビのインパクトでちょっと普通ということにさせてください。はい、最後、総合評価は値段の割に気を使ったり残念に感じるところがあったので 2.7 ということにさせていただきました。そしてお値段、お値段は朝食夕食付きで1人1万1000円でした。この宿は綺麗好きの方、小物とか可愛いものが好きな方、そして女性、女子の一人旅とか、防犯面が気になる人にはおすすめです。このルシエルのオーナー夫婦のお子さんが母島のクラフトインラメーフという宿をやっているようですよ。続いてペンションドルフィンです。それでは評価いってみましょう。お部屋の評価は星4つ、お料理朝食は星 3.5、 お料理夕食は星 3.5、 お風呂は星3つ、接客サービスは星2つ、清潔感は星3つ、総合評価は星3つです。はい、ということでお部屋について、お部屋は満足です。6畳くらいのお部屋に布団を敷いて寝ました。そしてお料理、お料理は隣の建物の民宿付きの食堂でいただきます。手作りで美味しいです。飲み物とご飯をその場でよそっておかわり自由なのが良かったですね。
男性だったらたくさん食べられて嬉しいポイントですよね。そしてお風呂、お風呂とトイレは共同で、まあ、普通な感じですね。接客サービス、接客とサービスはほとんどが学生アルバイトかなと感じる、まあ、必要最低限の接客でした。私はなんですが、釣った魚をさばきたくてお願いしたらご厚意で包丁を貸していただきましたが、そういう対応はしていないのでということだったので、一泊だけして他の宿に移ることにしました。釣った魚の処理ができるという情報を YouTube で見たのでお願いしてみたのですが、違いました。食べることも含めた釣りを一つの楽しみに母島に来ていたのですが、宿の方に基本キャッチアンドリリースでと言われて、少しショックでしたね。ちなみに母島には5キロ以下の石垣台と石台はキャッチアンドリリースというルールがありますが、常識の範囲内での釣りは問題ないはずです。その時ちょうど大きな土ホゼリを釣って嬉しくなっていたので、基本キャッチアンドリリースでと言われて、悲しかったんですよね。でも台所が使える宿に行けば宿もお客の私も OK ということなので、条件の合わない宿に泊まってしまったなということですね。そして清潔感もあります。はい、そして総合評価、釣りはしない、ご飯は欲しい、できればお昼もという方はここで完結しますし、のんびり過ごせると思います。お昼ご飯もお金を出して購入することができます。手作りの美味しいお昼ご飯ですね。母島弁当850円、おにぎり弁当500円ですね。前日のうちに予約をするんだったと思いますね。はい、雰囲気は合宿所みたいな感じです。スタッフの方も同じ建物で暮らしているのかなと思います。仕事で来ている男性の方など男性のお客さんが多そうでした。あとは共同スペースに母島の本や資料があって面白かったです。そこでグループで来ている方は集まって時間を過ごせそうでしたね。はい、そしてお値段は朝食夕食付きで9000円でした。はい、このペンションドルフィンはグループで来ている人、作業もしたい人、こだわりがない人にはおすすめだと思います。ペンションドルフィンと民宿付きドルフィン別館は同じご主人がやっていて、3つとも隣同士にあります。お食事はみんな民宿付きで同じものをいただきます。そして続いて民宿目黒です。早速評価に行ってみましょう。評価といってもですね、私の個人的な感想です。お部屋は星3つ、お料理朝食は星5つ、お料理夕食はありません。お風呂は星2つ、接客サービスは星5つ、清潔感は星 2.5、 そして総合評価は星4つです。お部屋は一組一部屋使えていましたね。この時はなのかもしれないですけれども、はい。Wi-Fi はありません。トイレとお風呂は共同ですね。続いてお料理。お料理はですね、素泊まりなのに、おかみさんがご厚意で盛りだくさんの美味しい朝食を出してくれました。しかも時間まで何時がいいか聞いてくださいましたね。はい。続いてお風呂。お風呂は年季が入っていてドアがうまく閉じないかったですね。脱衣所のドアで鍵を閉めて、お風呂のドアは閉められないっていう感じですね。自分でお掃除をしてお湯を沸かすスタイルです。タオルも必要になります。そして接客サービス。接客サービスはおかみさんの優しいおばあちゃん家に来た感じで最高でした。はい、続いて清潔感は全体的に少し古くて年季入ってるなーっていう感じですね。あとは総合評価は
料金も母島では安めで、なくていいサービスはなくて、自由で心優しいおもてなしに触れることができる宿っていう感じです。宿の方が同じ建物内に暮らしていないのが良かったですね。気を使わないくて開放感があって自由でした。私が母島3泊目で母島の雰囲気に慣れたからっていうのももしかしたらあるかもしれないですね。はい、そして現金払いのみなのでお気をつけください。最後にお値段は素泊まりでお一人5500円でした。この宿はですね、自炊したい人、宿の方に気を使わず自由に過ごしたい人、そしておかみさんの真心を感じたい人、小学生以上のファミリーにはおすすめですね。なんで小学生以上なのっていうと、お客さんは同じ平屋にいて過ごしているので、お客さん同士の大きな音とかは聞こえるかもしれないですね、と思ったからです。はい、そして民宿目黒の息子さんはお食事処目黒をやっていて、おかみさんも息子さんも本当にご飯が美味しいです。はい、こちらの動画でご紹介していますので概要欄に貼っておきますね。はい、以上3つの宿を紹介してきました。これはもうあくまで個人の感想ですし、時期にもよると思いますので参考までにしてください。はい、あと母島に泊まる際は基本パジャマやタオル、歯ブラシなどは持ってきた方がいいかなと思います。そしてレンタカーは小笠原整備サービスで軽自動車をお借りしました。レンタカーはこのお店だけで数台しかないので早めの予約が必要です。私は1日目の9時半から4日目の朝までで27,500円でした。お店の人もいい人たちでしたよ。はい、それではですね、レビュー終わりました。皆さんいかがでしたでしょうか。始まってこういうところだったとか、これから行きたいと思っていたから参考になったなと思ってくださっていたら幸いです。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が少しでも面白かったなと思ったらぜひ高評価お願いします。今後も動画を投稿し続けますので、ぜひチャンネル登録をして応援お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。どうだー。